この世界のどこかにあるかもしれない小さな町に、ズンダモンちゃんという女の子が住んでいました。ズンダモンちゃんの学校では、毎日宿題が出ます。宿題をしないと先生から怒られるし、成績も下げられてしまいます。ところがズンダモンちゃんは、勉強が大嫌いでした。宿題なんてできればやりたくありません。学校から帰ってくると、嫌なことは後回しで、いつも夜遅くまでスマホで遊んでしまいます。そして夜中になってから慌てて宿題をやるのです。その結果、寝不足になって遅刻したり、イライラして周りに八つ当たりしたりするのです。お母さんはそんな娘をたびたび注意しますが、ズンダモンちゃんはまるで反省がありません。そんなある日、とびきりたくさんの宿題が学校から出されました。ズンダモンちゃんは憂鬱です。そこで気分転換にスマホで遊ぶことにしました。そして気がついたらもう夜中の12時になっていました。ズンダモンちゃんは悲しくなって、壁や床をどんどん叩いたり、家中に響く大きな声で泣きました。わーん、宿題が終わらないのだ、先生に怒られるのだ、わーん。お母さんはこの世の終わりのように泣きじゃくる娘を見て、胸が締め付けられました。ここまで嫌がることを無理やりやらせる学校は正しいのだろうか、そんな風にも思うのでした。そして娘の宿題を手伝ってあげることにしました。ズンちゃん、今日だけ特別だからね、これに懲りたらこれからは帰ってすぐ宿題をするのよ。えぐえぐ、わかったのだ。こうしてズンダモンちゃんは宿題のほとんどをお母さんにやってもらいました。翌日、ズンちゃん、昨日言ったでしょ、スマホで遊ぶのは宿題をしてからにしたらどう。うるさいな、宿題なんて後でいいのだ。何よそれ、もうお母さんは知らないからね。うふん、にやりなのだ。そうして夜中の12時、ズンダモンちゃんはまた騒ぎ始めました。わあ、宿題が終わらないのだ、先生に怒られるのだ、わあ。お母さんは二度も同じ手になりますかと思いました。わあ、宿題が多すぎるのだ、頑張っても頑張っても終わらないのだ、学校の先生は頭がおかしいのだ、成績を下げられるのだ、僕は頑張ってるのに頑張ってるところは全然見てくれないのだ、こんな量だけ多い宿題なんか先生の自己満足でしかないのだ、子供の寝る時間や自由な時間を奪って何がしたいのだ。ウィーン、ウィーン。お母さんにとって自分の子供の泣き声ほど聞いていて苦しいものはありません。少しの間は心を鬼にしてなんとか耐えました。でもズンダモンちゃんがあんまりにも泣くので、お母さんはそれがかわいそうでかわいそうで、自分の目にまで涙が溢れてくるのでした。もう今日だけですからね、ぐすんぐすん、ぷん。お母さん、ありがとうなのだ、大好きなのだ、大好きなのだ。お母さん、ありがとう、お母さん、大好き。愛する娘にこんなことを言われたらもう抗えません。お母さんはまたもやズンダモンちゃんの宿題をほとんど全部やってあげました。こうして次の日もその次の日も、ズンダモンちゃんは学校の宿題をお母さんにやってもらいました。そしていつしかそれが日常になりました。叱ったり叱られてばかりだった親子関係が、感謝と慈しみの関係に変わったのです。ズンダモンちゃんとお母さんは学校の先生の悪口を言い合いながら、二度とない今を幸せに過ごしたのでした。そうです、二人にとっては今さえ良ければそれでいいのです。めでたしめでたし。